監督ラボの監督です。120秒で紹介します。小型電気シェーバー、詳しく紹介する前にヒゲを剃っていきたいと思います。ここのボタン、こちらを押すことで動きます。いきます。あ、風が来る。あっちりちり言ってる。はい、というわけで全て綺麗に剃ってきました。どうでしょうか。こちら特徴を見ていきたいと思います。まず本体、なんと 70g、 めちゃくちゃ軽いです。そして小さい、だからポケットにも入ります。で、本体裏返しますとタイプ C です。差し込んで充電することができます。電源ボタン、動いてるときはこうやって緑色になります。そして消します。ヒゲが気になる大事な時に即戦力。小さいながらも強力なモーターと鋭利な6枚の高品質アルミニウム合金内刃を搭載。 0.1 ミリの極薄メッシュの表面、まあ、しっかり取ると5分ぐらい必要ですけども、だいたい2分間で完了することができます。あと個人的に使ってみて、小さくて丸いので手首のスナップ滑らかに直感的にできるので、とてもメリットに感じられました。充電方法、300ミリアンペアのバッテリーが本体の中に搭載。タイプ C、 USB ケーブルで充電することができます。1回のフル充電90分で約1ヶ月使用可能。ノートパソコンやカーチャージャー、こういったモバイバルバッテリーでいつでもどこでも急速充電することができます。こちら本体なんですが、 IPX6 規格防水仕様で本体丸洗いもできます。お手入れも非常に簡単、蛇口の下で水洗いが OK。 ヒゲ剃りはシェービングクリームをつけたウェットドライシェービング両方に対応。はい、以上となります。いかがだったでしょうか。こちら充電は USB タイプ C で急速充電が可能。ヒゲが気になる大事な時に朝にささっと、本体充電わずか 70g、 温かみのある木目デザイン、おしゃれな超小型電気シェーバー。